有吃掉了吗？Come here. Come here. Hi.哦，还蛮大的哎。Come here. 丢的也可以啦，可是用拿的比较好玩啊。拿出去一点，拿出去一点，拿出去一点。哦。Here, here. You. 哦，它走了！喂，我的背要走了。来，天天来，你要不然放哦，我帮你拍。哟，咬着了，好棒，这样才好玩，红威这不要用丢的啦。来，我帮你们录影哦。来，你们俩看我，3、2、1，下一个，耶！哦，被吃走了吗？没。哦，来了吗？哦，来了哎，好大只哦，从上而降，哇哇，超强的。不会啦。哦，刚刚那一只超厉害的。来。哦 ，Kenny 有没有被吃掉？哦。哇，太厉害了。来。哦。哦，红烧也可以用啊。哇。哦，来吃了没？吃了没？它从上面呢。对啊。它好聪明哦。它好聪明。在上面瞄准。对。不会啦。没有，你要固定位置，它才敢下来。我们再看吧。你要固定位置伸出来。来，Kenny。黄志强，黄笑，头露出来。你先不要背它，然后头露出来，不然这样会。来喽来喽。被它头挡住了，你要站起来一下。站起来一下。好啦，OK，看我。黄江。哦，来，手伸好哦。来了吗？哦。角度瞧不好。この辺り一帯は新婚海岸と呼ばれ、長年の日本海のルールと荒波によって地層が進出です。至る所に断崖絶壁や洞窟、洞窟が出来上がり、みかん岩礁の熱帯早くから名所として31年の長期で計算されています。哦，可以丢过去哎。哦，看它飞。哦，好厉害哦。哇。10m ほどございまして、中腹あたりが白くなって見えておりますのは、向かいなどで使われます野生の数字の跡でございます。野生の馬のような人目の对啊，技术很好。
就太吃得住，用丢的太。それでは船はその面白いの段階の元へと近づいてみることになります。小心红微针。看妈妈，嗨 ，King， 你要多看泳池，那个再丢一丢，一直丢海里就没吃到啦。到，不是，是那个石头，漂亮的石頭。右側に見えております断崖の下、海の上でございます。好啊。入り口は小さく見えますが、奥行きは50メートルあると言われております。続いて右前方、中をくり抜かれた頂上に今度は砂が見えてまいりますが、その名も千岩松島でございます。鳥取藩主気高公他现在说你要认真看风景。你要認真看風景。我が城の庭にこの岩槻の松で美しえたものに金天山のご褒美与えようと途方されましたところからその哎，好像是这个千叠松还是什么的，右側中を是吧？这个过不去吧？上上の一本の小松の生えた島が千岩松島でございます。会过那山洞哦，不会过。不会了，这个太小了，应该是那种小台船才。小台船才可以进那个山洞。また右側の高くそびえた断崖は先ほど申し上げましたお白いの断崖でございます。中腹の海湯のでできております。哇，你看那个水，好干净哦！你看，哇塞，好像游泳池的水哦。看看那个水。哇，小朋友哎 ，Hello， 太强了。また右側、色とりどりのシーカヤックを楽しんでいる人たちが見えますが、その辺り、少なくとも手の海水浴は